Hey, welcome back. Nice chill stream. Hopefully I can progress the story. Yeah, so after the last, or actually yesterday, just went ahead and did a couple of level up quests, or not really. Honestly, I just grinded like as much as possible, and I still am not able to get to level 45. Man, like they made the game so grindy. When you're reaching like higher levels, it's insane. Like it's crazy. Sorry, apologies for my my vitamins. Alright, let's progress the story, I guess. Like, I'm guessing this is this is probably the most progress I can take. Like, I'm level 44. It's the next, it's like 3,000, so it's gonna be a while. You know what, might as well progress the story. And, I keep forgetting. I still can't get used to, like, some of the... What's from yesterday? I guess. Alright, so... backing out. It's fast travel there. I do want to tackle. Hunt before we go. These hunts are honestly, hunts are like one of the most fun things in this game. I can't believe I'm saying that about an SAO game, but here we go. Fun hunts are actually fun. As long as you like, you know, get the right equipment for your hunt. Is that? Oh, I can just keep doing the like the super ability of the katana. I can just, oh, because it's considered a guard. Oh, nice. Yeah.
Hey, what's up? What's up, Banabang? What's popping, yo? What's going on, sir? What's going on? Forgot to save. Fuck. Alright. Ah, I forgot to save. Alright. Should be fine. Holy shit, when these bats go. So at the start of the game, these are level 3 or 2, I think. Oh, there it is. Sweet. Oh,
It's not that good. Boy, it's a 5 drop. Yeah, not worth it. Absolutely not worth it. Lock-in is pretty bad. Parts.
Fight. Alice. Kirito. Me? この金に。そうなの。何か私に。いや。ええ、昔この洞窟に。ああ。そしてここで私は、ダークテリトリーの土に私が記憶を奪われる。そう。友情はむしろやめよう。だからその謝る必要はありません。それは。そして人の右目の封印を破った今の私はそれが間違いであったとは思わない。ただ彼女。そうか。 OK, just feedback from the story. I'm just gonna skip. I'm gonna keep on like just either do it on auto and then do something else. Or, you know, just watch something. The story is pretty basic. It's SAO, so what do you expect? It's not going to be that good. The system is a lot better. It's more improved compared to, like, the previous version of SAO. Like, I played, like, all the older ones, so... I'd say this is the most polished, and it's not, that's not saying much, believe me. It's like, you can't polish shit. Oh, well, sorry, the saying was, you can polish shit, but it's still shit. So, yeah. It's a shiny shit, but it's still shit. So yeah, I really don't like. I'm a 昔と同じ意識では歩めない。歩んではいけないのです。人形であることを今度こそやめるために。アリス、あの冒険者たちをメディナにせ。はい。やっぱりそうだった。最高司祭様によって大切な記憶と家族を奪われ、作られた人格で生きることを余儀なくされたこの身。私は聖号騎士として生きる今を不満に思っているわけではありません。しかし誰かが自分の意志を他者に奪われ従順な兵器になることに賛同するわけにはいかない。やっぱりそう考えていたんだな。はい。お前には見透かされているのだろうと感じてはいましたが、みんなに心配をかけてしまいますね。戻りましょうか。アリス。何です？俺は今のアリスのこと好きだぜ。からかわないでください。からかってなんかないって。好きなどと、お前と来たら本当に。ほら、早く行きますよ。そして翌日、俺たちは情報があった村へ向かうこととなった。They did the loading times in this bad. Like, yeah, it's really bad.
It's on the PS5 too. It's not like it's running on old hardware. And it's not even running on 60. It's running on like probably mid 30, sub 30. Low sub, I'd say 25. But yeah, it's a little disappointing. Where are we going again? Some hunts. Do want to check out the valley because Terra Valley is here. Yeah, I think there are some drops that I kind of want to pick up. So let's go up to the valley. See what the skills looks or what the ability looks like. Oops. Let's see. Scorching blade. There you go. All right. And oops. All right. Yes. DPS, I guess it's higher, just because it's a lot faster. Okay, that's not bad.
Oh, okay. I think I... Okay. Let's see what the skills are. Bites. Double circular. Okay, that's pretty good. The katana already. Do some upgrades.
short. Get that strength buff. It's mint. Let's see. Skyblade and Craigsword. Okay, so you can have two of them. Yeah, you can have two. It's a mace, it's a whip, it's a bow, yeah, not a lot, maybe on the desert one. Hotness, can you forge for me? Nada. What am I missing? One scale, mystic stone. Where can I find this?
Trash. Yeah, I'd rather just use a katana.
どうしたんだ？魔獣が出て隣のキリト君。そうよね。なあ、そう。ええ、もちろん。構わぬ。キリト、行くぞ。ここのこの衛兵はメディラ、いや、なんでもな、皆さんは先に。どうしてだ。いえ、ここにもこのような魔アリス、もしかして。ですので魔我も行く。デュソルバート殿も。うん、それじゃあ俺も魔獣の討伐に行くよ。結構この辺り広いしさ。そうだね。わかった。名案。よし、じゃあ師匠たちお手柄をあげて。勝手な行動は許さんぞ。はいはい、分かってるって。そういうわけだ。心配じゃない。心了解。何、よし。では皆さん、普段勝ち気なものが心迷い、しかし今後はそのようなことがないよ。我は決して咎めた。どうされた。申し訳ありません。あのキリトという剣士、非常に不本意極まりないが、我は少々影響。なるほど。だが特に悪いこともない。本音を口にした結果、厄介な弟子が二人できてしまったが。リネルとフィゼル、勝ち気なものとはフィゼルのことですね。近頃の二人はデュソルバート殿にすっかり懐いているようにお見受けします。いや違う、先ほど思い出したのはデュソルバート殿。あれはいつも眠る我を揺り起こしてくれた手の持ち主だ。我と同じ指輪をつけていた。デュソルバート殿にも失った記憶の残滓が存在する。まるで私にとってのセルカと同じ。それはきっとシンセサイズの秘儀の際に奪われた記憶の中にある大切なもの。デュソルバート殿はその手の持ち主を
懐かしく思われることがありますか？ああ。会いたいと、その手の持ち主について知りたいと思うことはあるのですか？わからぬ。ただ我はあの手に再び触れることはかなわない。おそらくもう二度と守ることはできはしない。失ったものを取り戻すことはできぬからだ。我はあの記憶についてそれ以上思い出すことはできぬが、その事実だけは理解できる。この手で守ることができない何かに対し思いを馳せることは感傷的になるだけでいい結果にはならない。ええ、そうかもしれませんね。余計な話をしてしまった、すまぬ。そんなことはありません。気遣っていただきありがとうございます。いや、アリス殿が検証であるならばよいのだ。それでは行こう。それじゃ、ああ。 Get out of this party. That's a good thing to find here. Ooh, actually, let's grab stuff. Stop, stop, stop.Oh, it's a katana. What? It's bigger than my iron ring. Looks cool though. Yeah, let's use it.See if we can hunt. Ooh. That's the level. Give me a level. Oh, okay, not too bad. Thank you.
right. Let's see on this one. Okay. But there's a strength. The strength buff is. Yeah, the strength buff is huge. It's like 21. Ooh.
Okay, you can. Drop down, or oh no, I can just quick travel. Yeah. Huh?
Okay, that's the name. The plus 12 strength. Oh, actually. 78, because it's plus 1. Maybe. Look at these One Piece characters.
reset. It's the level. Okay. Someone's a new weapon. What? Oh, okay. Huge damage loss. お疲れ様。終わったわね。
save point. Pretty close. Fast. そして再び魔獣の情報収集のため村へと戻った。わかりました。よろしくな。終わったわね。お疲れ様。
行くぞ。 終わったな。お疲れ様。報告に行こうぜ。俺たちは魔獣の住民たちは。ありがとう。どういたしまして。そして俺たちは再びいなくなった子供たちの情報収集に戻ることとなった。 Evil. 一体何の騒ぎですか? ああ、何人かの村人がこの衛兵と揉めていてね。この衛兵と、どうしてです? あんたらは知らなさそうだな。最近村の子供たちが何人か行方不明になったんだ。行方不明?対策本部で聞いた事件と関係があるかもしれないよ。 うん、そうだな。ではこの衛兵の捜索でも子供が見つからないからあのような騒ぎになっていると。いや、騒ぎの理由は少し違うんだ。実は行方不明の子供を探してくれるようこの衛兵には再三頼んだんだが彼らは一向に応じてくれなくてね。業を煮やした村人がこの衛兵に詰め寄っているのさ。なぜこの衛兵は 村人の求めに応じないのでしょうか。わからない。けど騒ぎがこれ以上広がる前に止めよう。たかだか平民風情が我々の職務を理解しているのか。それはもちろん分かっています。ですが魔獣がうろつく状況の中で村の外で子供たちを探すなど私たちには困難なのです。 何度言われようと無駄だ。我々に暇などないのだ。失礼ですがその辺で言い争いをやめてはいかがですか。ん?貴様何者だ。集権士として魔獣退治に協力している者です。事情は聞きました。なぜ子供の捜索に対応しないのですか。迷子になった子供の捜索など しつけを怠った親の仕事だ。我々には何の責任もない。いなくなった子供たちの中には一人で村の外に出られないような子もいました。もしかしたら魔獣の仕業かもしれません。魔獣の仕業だと？自分たちの行動を顧みず我々この兵の職務怠慢だと言い張るつもりか。いえ、決してそんなことは。
付き合ってられんな。我々の責任ある職務を侮蔑する者に傾ける耳などない。そのようなことが許されるなど。なんだ、何か用か。いえ、あまりにひどい。このような者たちを北帝国が守れるというのか。メディナ。メディナだと。もしお前オルティナノスケの小娘か。なぜ私を知っている。我が弟は修剣学院に通っていてな。何でもオルティナノスケのメディナという小娘が我が弟を差し置いて生意気にも上級修剣士になったというではないか。欠陥品が所詮不正でも行いのし上がったのだろうが、非常に不愉快でな。貴様の名は一度聞いたきり忘れなかった。こんな場所に一体何をしに来たというのだ。オルティナノスケのものと同じ空気を吸うなど耐えられん。私は今の発言を訂正してください。アリス様、メディナ殿は正当な手段で上級修剣士になられたのです。そうだぞ、俺は試験。なんだと、小賢しいが。ここでは人の邪魔になります。何？おや、まさ。そんなわけ、まあいい。アリス、I can't just murder him. Oh man. 以前の自分なら、しかしそれでは貴族としての地位。アリス様、当然のことです。それはそうときりと。カランドの。なあ、俺も心配しなくても。はい。あの。な。子供たちは。しかし。そんなこと。どっちにしろ。そうです。ありが。早速力を。ありがとうございます。それじゃあまずは。Ooh, we have a blacksmith.少し。お？
ええ、実は。おお、何か。ああ。何でもか。そういえば。何でしょうか。馬車だよ。馬車ですか。いや、馬車自体が珍しい。ただ、俺が見た馬車は。貴族の馬車。ああ、見た目が随分と豪奢で、この村で貴族の馬車を見たのは。貴族の馬車か。紋章ってことは。ではその紋章について。ああもちろん。おお、キッドナッピング。おお、どこに。すみません。おお、こっどうした。随分と立派だった。いいんじゃよ。俺はあの四皇帝の人。ああ、北帝国。それならば北帝国の貴族では。失踪した子供を探す手がかりです。ああ、これはおそらくオーレシアン家の紋章。聞いたこと。オーレシアン家の人にはどこ。邸宅がある場所を教えよう。それでも行ってみます。ええ。Sweet. When do we fight? Come on.Just want some fighting. There's a it's a quick travel. ここが俺貴族。早速。おお。止まれ。ここは由緒ある王。実はある集権士だと。当主からは話だけで。その必要はない。あっちは貴族。ちょっと待って。もちろん聖。しかしそれはオーレシアン家が失踪に関わっていると。なるほどね。もちろん私。キルト君。頼んでる。あんたね。やっぱりこっそね。I don't know. Y'all look more powerful than that guard. You can probably just murder that guard.ちょっとアリスさん。失礼しました。一体どこへ。思い切って呼び止め。そんなのよく。ユージオの言う通りです。今分かった。そうだね。頼む。ええ。Can literally jump these guys.
限足でもこの程度で弱ん今のは魔獣のなかなり近かったな聞いた まずいに入っている人の安否を。ええ。お兄ちゃん、もしかして失踪？よかった。急いで。ありがとうございます。ありがとう。本当。偶然。しかし。それについては。何の差？あなたは。この子たちは迷子じゃなかった貴族に？と氷協会からの命により二度とくだらない相変わらず気持ちは理解できええあどうしました馬車から見つかっああそのなんてことキリトああそれを言うな。ああ。誰か誘拐。誘拐をしなきゃ。とにかく。つまり。ええ。You're just gonna fucking teleport around, yo. また邪魔されるわ。あれはお城みたいだ。よし、行って。城に用だと四皇帝の帝城は旧帝城だそれじゃあオーレシアン家の馬車がこの城私の職務はこの中に誰がいてそれはいやキリトおおボーイキリトまさか皇帝の城だとは思わなくてどんな場所であれ勝手気をつけますうんHow many guys are in there? There's like 30? そのためにはアリスが整合騎士であることを明かさないといけないけどな。
ええ、皇帝の城といえども、しかし私自身として上位の存在たる者が権力を振りかす、まさに最高司祭様に。そうだね。キリト君、Is murder all? 本当ですか？でも城に入る方法があるってわけじゃ、ほら、貴族のも。でも以前仕えていた人に可能性は低いですが。それじゃ決まりだな。Oh boy. You can literally just like gank these guys, or like what do you, is that term? There's like 30 of you. とんでもあります。残りの。マジ。北帝国。こう。実。つまり。おじいさん。悪いが、お主らの言っていた。では。たとえお主らのこと、すまんな。やはり、どうする？キリ。子供たちの居場所は分かって、多少強引にやろうと思え。分かった。いや、こればっかりは一人。とは言ったもの、ご老人をスニーキングして情報を盗み来た。まずい。なぜ皇帝家じゃが、し気づかれて。これは城には基準いくつか水どうでした？なあ、帝城にはそこから城に あのおじいさんがよえどなんか怪しいけど よし待ってください、リュソルバート殿がいます。リネルとフィゼル、そう、まさか何か心当たり。ディソルバートさん、何だと。ああ、なおさら悪い。お前のせいではない。ディソル、今は二人を、うん、後期到来。やっぱり地道に師匠から剣術を学ぶだけではなかなか聖騎士になれないと分かりましたしね。けど今回情報をつかめたのは私のおかげよ。キリトの後をつけようって言ったのは私だもん。今はそういうことで構いません。しかし重要なのはどっちが先に真実を突き止めるかですよ。ああ、そんなこと言う子は魔女にさらわれちゃうよ。魔女？アリス様が調べた情報にあった北帝国の昔話だよ。昔悪い魔女がいました。ですが魔女は最初から悪い魔女であったわけではありません。彼女は愛する子供を失ってから魔女になってしまったのです。失った子供を求めて姿形話し方が似た子供たちを探し続ける魔女。それでもその孤独は満たされない。そんなある時悪魔が現れ魔女に言いました。その子供を探し出し、そして今度こそ誤った道に進まぬよう教育し直しなさいと。あなた何ですか？見るからに味方じゃないみたいだね。分かってる。倒せばいいだけよ。聖護騎士アリス様、ディソルバート様、お待ちください。どうしました？近隣で魔獣の発生情報があったようで、その報告に参りました。大軍に我らだけでは対応できず。またなの？この一体のカラントは倒したのに。倒しても倒しても大元のカラントコアがある限りまた生えてくるのか。いたちごっこだな。それでは城を目指す者と
魔獣を追う者の二手に分かれ対応しますか。でもかなり魔獣が多く発生したんですよね。では我が単身で裏口を目指す。お前たちに魔獣の討伐を任せてもよいだろうか。もちろんです。どうかリネルとヒールを追ってください。デュソルバート殿であれば安心です。かたじけない。よろしく頼むぞ。お気をつけて。それでは魔獣の情報を教えてください。今から私たちで向かいます。はっ。非力にて申し訳ありませんが、どうかよろしくお願いいたします。やはり人員が足りていない。だからこんなことが起こってしまう。メディノ。いや、何でもないよ。今魔獣の討伐に急ぐか。あなたは。これはこれは非常に残念です。残念。何が。一体何だ。ゾッとするほどの敵意を感じた。あなた方に血しぶき舞う素晴らしき共演をお見せできなかったことですよ。な、何この人。幸い失望するにはまだ早い。余興は残っていますからね。余興だと。この魔獣たちを倒したのはあなたですか。そのいでたちからしてこの衛兵ではないようですが。何がおかしいのです。答えが分かっていることをわざわざ質問するとは、聖号騎士は随分と頭が悪いようですね。まあいい、あなた方に用はありませんから。お前一体何者だ。やっとお会いできましたね、私の救世主様。救世主。メディナ、もしかして。違う、会ったことなど一度もない。それに彼はきっと冒険者じゃない。ご名答、さすがは救世主様ですね。お前は一体何なんだ。まずはご挨拶を。私は元老院統括代理ハーシリア。統括代理。あなたとの光栄なる出会いに感謝いたします。メディナ・オルティナノス様、オルティナノス家最後の救世主。オルティナノス家を知っているのか。ええ、何でも存じ上げておりますよ。オルティナノス家に関しては、私は天命を凍結された身、最高司祭様の命により長きにわたりオルティナノス家に仕えてきました。さあ救世主様、私と共に再び最高司祭様を復活させましょう。何を言っているのです。最高司祭の復活だと。最高司祭様は今眠りに疲れているのでは。復活とは何だ。そうだ、学生であるメディナには混乱を防ぐために本当のことを伝えていない。それは誤りです。最高司祭様は殺されてしまった。今は届かぬ最上階にそのむくろがあります。だがそんなことを聖号騎士の方は何もおっしゃっておられなかったぞ。むくろだと。アドミニストレーターの死体は
カセドラルシダーに変換されているのに、どういうことだ？おい、お前の目的は一体何だ？おかわいそう。何がだ？きっと、ご先祖様たちは今のあなたを見るとお嘆きになります。なぜだ？あなたは今、滞在人を抱え込んだ対策本部と共に行動し、偽りの氷協会を名乗る者たちにたばかられた真実を信じている。対策本部が滞在人を抱え込んでいるだと？ちょっと滞在人って誰のことよ、リズ。何アスナ。特別に質問に答えましょう。最高司祭様を殺した滞在人はこの者です。お前、なんで？嘘だ。キリトが最高司祭様を殺したりなんてするわけがない。だがあなた様が現れてくださったならばもう安心だ。オルティナノスケはいつか必ずや人々を率いて最高司祭様の右腕になると予言されていた一族。さあ今こそその予言を実現する時が来たのです。どうか我が手を取ってください。ふざけるな。そのやすやすと突如現れた貴様を信用するわけがない。私は聖豪騎士長ベルクーリ様率いる対策本部にて魔獣討伐の任を背負っている。最高司祭様の名を語り氷協会を混乱に導こうとしているのはお前の方ではないか。Oh boy. その高貴な弁舌、まるで五代目当主ミリアム・オルティナノスにそっくり。 Can't wait to murder the guy already. 五代目当主、確かメディナは九代目だ。お前、なぜその名を。私たちオルティナノス家でもほとんど記録の残っていない五代目当主の名を知っている。先ほど申し上げた通りです。オルティナノス家に関しては存じておりますが、元老院統括代理と聞きましたが、そのような役職は耳にしたことがありません。お前こそ虚偽の肩書きを語っているのではないですか。作られた人形ごときが随分と生意気になったものですね。何？今回は引き下がりましょう。だがいずれ必ずあなたは正しき道に戻るでしょう。しばしの別れを、救世主さん。システムコール、ジェネレートアンブラエレメント、フォームミストシェイプ、ディスチャージ。なんだ。神聖術によって霧が生成されました。誰がどこにいるのか。大丈夫みんな。はい、私は大丈夫です。キリト君、今のって。棒を落としましたが、逃しました。アリス、さっき言ってたけど、元老院統括代理なんて役職存在しないのか。はい、私の知る限りでは存在しません。虚偽を語っているのか、もしくは。あいつもまたジャイアント族みたいにカラントから生まれたか。でも見た目は人海人そのものだったわよね。ああ、何よりあいつは最高司祭の蘇生を目的にしていると言った。最高司祭様の蘇生ですか。そうだ、カセドラルシダーはアドミンストレーターの死体が姿を変えたものであり、彼女が今なお魔獣を生み出して人界を脅かしているとは言うことができない。だからきっとアリスは言葉を飲んだんだろう。なぜあの、私たちオルティナノス家についてなぜアーも知っている。メディナ、お前に聞きたいことがある。なんだ。最高司祭様を殺したのはお前ではない、そうだよな。You want to fuck it。 まさか、そんなことあるはずがない。あの者は嘘を語っているのだろう。何せ欠陥品のオールティナノスケを救世主と呼ぶくらいだ。本当なんだ。え、本当だ。俺がアドミニストレーターを倒した。嘘だ。
でもそれには事情がある。そのために対策本部は今もなおこの世界の人たちのために戦っているんだ。事情、しかし最高司祭様は絶対の存在、そんなお方を手にかけるなど。メディナ殿、なんですか。説明すれば長くなります。しかし聖号騎士であり、その場にいた私が保証する。キリトの行動は民を守るためのものでした。最高司祭様、人を殺めることは法に背くことだ。なのにキリトは人を守るために人を殺めた。なぜ、なぜ。わからない。正しいのは一体誰であり何なんだ。やっぱりこの事実は人海人を混乱させてしまう。うまく説明することは容易ではなさそうだ。それにおそらくメディナは相反するジレンマを感じて苦しんでいる。このままだとフラクトライトが崩壊する危険があるかもしれない。メディナ、いつか話せる時になれば必ず説明する。だから今はこのことについて考えないでくれ。分かった。今ディソルバートを追って城を目指そう。そうね、リネルちゃんとフィゼルちゃんのことも心配だわ。メディナ、大丈夫？ああ、考えることをやめればどうしてか落ち着いた。それじゃあ行こう。キリト、なぜ私に嘘をついていたんだ。ここが隠し通路かみたいだね。なあ、
Sure.
perfect. Why didn't you just... Oof, that, that's bad. That's bad. It's a bad design. Holy shit. I'm the lever already. Why am I not just allowed to pull it? Hopefully I'm pretty close to the end of this, Well, not... Oh, no, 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 no. Oh, save, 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 save. ここで何をした？あんたは我はこの旧定常の管理を任されているオーレシアン家の者だ。オーレシアンってあの子供たちについて問い詰めよう。衛兵同盟誰も入れるなとあれほど言ったにもかかわらず。なああんたここや馬車で来たんだろう。中には連れ去った子供たちがいたはずだ。 治療地以外の民を勝手に連れて行って禁忌目録に反する行いなんじゃないか。禁忌目録違反？何を言っている。我は敬愛する陛下の言葉に従っただけ。すべては皇帝家の繁栄を願ってのことだ。陛下？陛下とは皇帝のことですか？しかしここは旧帝城のはず。皇帝は王都にいるのでは？ もちろん貴様らの疑問は最もだろう。
だがそんなこと我にとってはどうでもいいことなのだ。歴代北皇帝の中で最も高貴で優美なるあのお方に出会い使えることができただけでも我は話が読めません。皇帝がこの城に来ているということですか。キリト、何か来る人。おお、ザッパス、ちょうど良いところに来た。この者たちの処遇はお前に任せよう。あなた何者です。あらあら、こんなところで何をなさっているのですか。あなたたちは陛下の教育を受け立派な皇帝になるべき者たち。こんな場所で遊んでいる暇などありませんよ。陛下の教育、一体何の話をしているのですか。さあさあ、侍従長であるこのザッパスが付き添って差し上げますから、急いで陛下のもとへ戻りましょう。こっちの話を全然聞いていないね。そしてまた全てを陛下に捧げ、偉大なる皇帝への道を歩み始めるのです。さあ参りましょう。お坊ちゃま、お嬢様。お坊ちゃま、お嬢様。この人、僕たちを誰かと勘違いしているみたいだ。それってもしかして子供たちのことじゃ。うん。あなた、子供たちの居場所を知っているのですか。うん。まさかあなた方。我々は連れ去られた子供たちを探しに来たのです。居場所を知っているのなら教えてください。やはり出来損ないですか。出来損ない、随分と失礼な物言いですね。陛下はご子息が不在の中にあってなお希望を失わず、新たな皇帝を育てようと尽力なさっておられます。ですが所詮は高貴なる地とは縁遠い子供たち、中には手のつけられない出来損ないがいるのも致し方のないこと。地下牢に閉じ込めお仕置きするだけではどうやら強制できないようですね。地下牢、何を言っている。よし、やっぱりこっちの話をちっとも聞いていない。ですが陛下は慈しみにあふれたお方、そのような子供でさえ見守り続けようとする。だからこそ私は進んで陛下のためにこの手を汚しましょう。答えは聞けそうにありませんね。ああ、やるしかないみたいだ。陛下の支配を逃れ偉大なる地を拒否した者などもはや人にあらず、すぐに処理して差し上げます。Let's see what's the level. 仕方ありません。これも侍従長の務めですから。よっしゃ、行こう。きっと勝てる。皇帝のためと言って、あいつにとっては
氷教会や禁忌目録より。殺し、禁忌目録に反しているのは貴様らだ。仕方ありませんね。私は氷教会聖号機。聖号、その通りです。先ほど伝えた通り、知っていることを話す。我は皇帝家から、ある日旧帝城内で皇帝陛下、そして陛下から。それじゃあ北。いや違うのです。旧帝城で出会ったのは。それじゃあ上位した先代とか。それは我自身おかしいとは感じていたのだが、そもそも陛下がなぜこの城に。いや、そもそも変だ、おかしい。待ってくれ。それしかし、アリス、こいつを。いいんですか。皇帝の正体と目的について疑問は残るけど、それにこれ以上問いただしたら。わかりました、ありがとう。彼は一体。先へ進んで確かめ。わ、holy shit, that's kind of creepy. Kodomo tachi ga. Anata ittai kodomo tachi ni nani o shita no desu? Sawagashi. Ittai nan da to iu no da?貴様らはこの城のものではないの。どうやって入り、どうしてここにいるのか。まあよ、今日のわらわは機嫌が良いのでな。立ち去れ。それが唯一貴様らが取れる行動だ。私たちはさらわれた子供たちを追ってここまで来たのです。そんな横暴な言い分が許されるなど。許されるに決まっておろう。わらわはノーランガルス北帝国第四代皇帝、かようでノーランガルスなのだから。皇帝、この人が。Come on, fight. I want to fight.これは、だが、やはりこ。ああ、ロード、なぜそなたの。あんた、わらわの言葉がき。ザッパ、ザッパスとは。悪いが、これだけ言い聞かせて。しかし、よかろう。それじゃあ聞かせてくれ。つれす、わらわは次期皇帝とするべきだが、どの子もそし、しかし、その子たちには本当の親だと。そういえば、一体。無礼者、あの子は。アロードは顔は。それじゃあ、アロザッパス。貴様なら今は無理だ。アロード、あの子を今日。一体と。貴様らザッパスと共にアロードを探すのだ。なぜ私たちが。いや、やらせてくれ。キリト、その代わりアロードが見。いいだろう、必ず見つけなさい。ああ、キリト。ええ、だからこそあの場で剣を抜くのは危険だと思ったんだ。激高して子供たちを傷つけられるかもしれないだろう。かようでとまともに話すには。わかりました。まずはこ。Could we just jump out? それじゃあ。There's like 30 of us. ここは書庫の。でも、とはいえ。キリト。も
と、カヨーデ様の死後も、これ…日記みたいよ。カヨーデの死…ひとまず、日光帝家がここで暮らして…そうだね。ここが…墓地…こんな場所にあるか…何せは…何かを前に南帝国で見つけたの。キリト君、どうしたアスナ。これ見て。ノーランガルス北帝国か、火曜でそんな。ちょまさか蘇った。なあ、ガラントは生み出す。ほら、南ザクザやジクジ、彼らも。彼らは大昔に南の回廊を突破してあの場所。そっか、ジクジだ。南の回廊が塞がれた状況で、それに彼らに過去や記憶。一度死んだ人を生き返らせ。天命がゼロになれば、アドミニストレーターは死体となった肉体をカセドラルシダーに変えて、ジャイアント族や海王でも、そんな、かといって他に死者を蘇らせる方法といえば、アドミニストレーターに。あれも結局はうまくいかなくて諦めた。死者を蘇らせるなんてちっとも理解できないし、オーレシアン家の人がこんな。そうだな、彼にとってこう。キリト君の推測が正しければ、もしかしたらアロードもすで。そうだね。そうか。そういえばキリト、火曜で例の日記。キリトさん。やがてアトメ争いに敗れたアロード様は身分を平民に落とされ。だからアロード日記はここまで。平民になった。ここにある歴史書に追放したものの。待ってお兄ちゃん、これは似顔絵。もしかして見て、彼これこれは。ええ、そうだ。なあ、you know what, it's too long. Looks like we can't finish this chapter tonight, so yeah, I'll wrap it up. Let's see. Just looking for the save. That's gonna be it for tonight. So, alright. Bye, guys.